秋篠宮ご夫妻は台風19号で浸水被害に遭った福島県伊達市を私的に訪問し、特産の干し柿、あんぽ柿などの生産農家の被災状況を視察されました。訪問先の宍戸聡さんの農家の作業場で、秋篠宮さまは台風被害にお見舞い申し上げますと述べた後、ご夫妻そろって被害状況を収めた写真を見て説明を受けられました。その後、ご夫妻は阿武隈川の堤防上に移動し、被災した果樹園を見渡しながら宍戸さんの説明に耳を傾けられました。秋篠宮さまはもっと樹木があったんですかと質問し、紀子さまは別れ間際に頑張ってくださいと励まされました。